Nice. Michikota camper. Yeah. Nice. Beautiful.今日はほぼ外で過ごすのでベッドにしつらえておきます。サイズのベッドができました。はい、よいしょ。完成。OK です。あ、マックン落ちちゃった。なんで落ちるんや。もうちょっと待ってよ。な、やり。あ、ごめんなさい。これが、ちょっと待って。こっちでしたね。はい。こっち側が、なぜか向きが反対になっておりました。これがね、真ん中に入れると。はい、すごく硬いね、シートになってます。よいしょ。ほい。今回ね、ちょっとこのシートをね変えたんで、結構ねこれが分厚くて入りにくいですね。よいしょ。すごくね肌触りのいいねフリース調のものなんで、すごくぬくくっていいんですが、ちょっと分厚くってなかなか入らない。これはちょっと良くないな。はい、これで完成。お布団はね寝る前に敷きたいと思います。まずサラダを作っていきます。もうねこれは家で洗ってきたもので、はい、もうすぐにねサラダができるセットですね。ちょっと今日はねセロリもあったのでセロリをね入れてみましょう。はい、こういう時はね手でやっちまいます。はい、そしてこのねフルーツトマトも、はい、大きいんですが、カットをしなくてもワイルドでいいだろうということで、はい。はい、サラダ一品完了しました。で、今日はね、焼肉にしようと思って、はい、近所のね、途中のスーパーで、オーストラリア産牛肉のね、肩ロースということで、うちの夫はね、国産牛のサシが入って美味しいんだけども、それをね、好みにしないので、いつもね、オーストラリアの健康的な赤身のね、ちょっと硬い、牛肉を使っています。で、こちらはね、国産の豚バラ肉ということで、多分ね、これは私が食べるようになるでしょうね。このね、油がいっぱいなので。はい。そして今日はね、この絹揚げも買ってきたので焼いて食べたいと思います。はい。まな板シートをね、まな板シート専用のね、このまな板っていうのがあるんですよね。はい。ちょっと、いつも行くホームセンターで見つけたので、これにね、これを挟み込んで。今日はね、キャンプ場なんで、洗い物ができるのでね、別にその洗い物が増えても全然どうってことはないんですが、一応こういうものをね、使ってるので、やってみましょう。はい。では、こちらのね、オーストラリアのビーフを切っていきましょう。ほら、この健康的な、全くサシのないビーフです。はい。もううちの夫はね、こういうのが本当に好きなんですよね。もうね、サシがあると、もうそれだけで食べなくなっちゃうのでね。はい。ちょうどこれぐらいがいいです。
とね、こんな感じで、このね、油がないところをもっとね、油をなくして、はい、切っていきたいと思います。まあ、このね、油の部分は全部ね、ワンコに行くので、もったいないわけではないんですけどね。はい。でも、まあね、一応、夫が食べる分は、ちょっと下処理をね、してあげたいと思います。こちらはね、いつものごとく、はい、野菜炒め、またはスープ用のね、お野菜を入れてるんですが、もうこれはね、今日使っちゃうので、はい、ちょっと入れる場所がなかったのでね、今日は、ピーマンを、はい、切っていきたいと思います。で、この包丁よく切れるよね。これは、確か、無印700円か800円ぐらいのね、すごくいいですよ、これ。包丁っぽくなくってね、ステーキとかもね、すごくいいので。はい。じゃあ、これをね、持って、外に行きます。Heating. Nice heating. Hiya! You want the Nice. you want the hot plate on a little bit of an angle, or are you happy with it? Happy. 豚肉豆乳の儀では油のある豚肉から切ってみましょう。すごいいい感じにね焼けてますね。 You're happy inside with that? Yes. ワンズはねお家に入って寝る準備です。はい。人間の子供よりもね賢いんですよ。もう時間になったらちゃんと。What is it about Aussie beef? This one there is pork. Is that other drink in the fridge? Yeah. Hey. これは好きだね。厚揚げもついでにね焼いていきたいと思います。お腹痛い。にしむる。はい。緑。On my ear. ね。This. はい。おお、厚揚げもいい感じ。はい、あとは豚肉をね、こっちの。Heat's good? Oh, it's nice. Very good. 開けていきます。はい。おお、これは美味しそう。おいしい。Is that Aussie beef? いや、おじび。Oh. ほら、おじび。Nice. The vegetables come up fantastic, didn't they? Oh. Vegetables are so nice, don't they? So what we've got carrot, spring onion. A carrot from Mama's friend. And spring onion. And what else is there? A bit of onion. For everything. Supermarket. So nice, fresh. Nice. I mean, water height. How do you feel? It'd probably be a bit warmer. If I was you, I'd probably let a little bit out
Probably that much out. And then just put hot water in because you like yours really hot, yeah? Yeah. I'm gonna get stuck in here. I get stuck, I can't get out. What?トロワ古墳壁画体験館詩人の館ということでね、詩人が描かれた壁画のキトラ古墳です。